ねえマリサ、最近の車って本当に燃費がいいわよね。私の軽自動車なんて、ちょっと遠出してもガソリンが全然減らないのよ。これぞ技術の勝利ね。レイム。その技術の勝利が、実はとんでもない落とし穴を隠しているとしたら、どうする？落とし穴？どういうことよ。いいか、よく聞けよ。実はな、最近主流の直噴エンジンを積んだ低燃費車ほど、街中のノロノロ運転やエコモードを多用すると、エンジン内部がすすだらけになって、逆に燃費が悪化していく、なんてことが実際に起きてるんだぜ。なんですって、エコ運転してるのに、エンジンが汚れて燃費が悪くなるなんて、詐欺じゃないの、信じられないわ。ああ、信じられないだろ？だが事実だ。そして、この問題の根はものすごく深い。エンジンの心臓部で起きるある現象と、俺たちが普段何気なく給油している、ガソリンの正体に深く関わっているんだ。今日は、その誰も教えてくれないエンジンと燃料の真実を、徹底的に解剖していくぜ。ごくり、なんだか面白そうな話になってきたわね。だろ？愛車の性能を 120% 引き出したいなら、最後までしっかりついてこいよ。このチャンネルでは自動車技術に関する仕組み、構造を解説していくから、よかったらチャンネル登録で応援してもらえると嬉しいんだぜ。ねえマリサ、さっき言ってた、エンジンがすすだらけになるって話、もっと詳しく教えてよ。そもそも、ちょっとくらい汚れたって、そんなに問題あるの？ちょっとじゃないから問題なんだぜ。この汚れ、専門用語でカーボンデポジットって言うんだが、こいつがたまりにたまると、エンジンの歴史が始まって以来、エンジニアたちが最も恐れてきた最悪の現象を引き起こすトリガーになるんだ。最悪の現象？ああ、その名も、エンジンノッキングだ。ノッキング？なんか聞いたことあるわね。坂道とかでアクセルをぐっと踏んだ時に、エンジンからカリカリカリって聞こえる、あの金属音のこと？その通りだ。だがなレイム、あの音は単なるノイズじゃない。あれはエンジンの心臓部、燃焼室からの悲鳴なんだぜ。制御を失った爆発が、ピストンやシリンダーを内側からハンマーでめった打ちにしている音なんだ。めった打ち。そんな恐ろしいことが私の可愛い軽自動車の中で、落ち着け。まず、正常な状態から説明しよう。ガソリンエンジンは吸気圧縮燃焼排気の4つの工程を繰り返して動いている。一番大事なのが燃焼だ。ピストンが空気とガソリンの混ざった混合気をぎゅうぎゅうに圧縮して、一番てっぺんに来た絶妙なタイミングで、点火プラグが火花を飛ばす。正常な燃焼だと、その火花から炎が波紋のように綺麗に、そして滑らかに燃え広がる。この制御された爆発の力でピストンが押し下げられて、車は前に進むんだ。これが静かでパワフルなエンジンの基本だ。なるほどね。じゃあ、ノッキングはその逆ってこと？その通り。問題は、炎が燃え広がるのを待てない、せっかちな奴らがいることなんだ。点火プラグから一番遠い場所、シリンダーの隅っこに取り残された混合気。これをエンドガスって言うんだがこいつがトラブルの元凶だ。エンドガス、なんだか悪役みたいな名前ね。まさに悪役だ。先に燃え広がった炎のせいで、このエンドガスは猛烈な熱と圧力にさらされる。いわば、四方八方から炙られながら圧縮される拷問状態だな。そして、耐えきれなくなったエンドガスは、点火プラグの炎が届く前に、勝手に自己着火してしまうんだ。勝手に？そんなこと許されるの？許されない。この自己着火が、衝撃波を伴う異常な爆発、つまりデトネーションを引き起こす。このデトネーションはノッキングの中でも特に激しい形態を指すわけだが、この衝撃波が燃焼室内を駆け巡って、ピストンを叩きまくる。これがカリカリ音の正体だ。これはまさに、正常な火炎電波がゴールする前に、エンドガスが自己着火というフライングをしてしまう時間との戦いなんだぜ。ただの異音じゃなくて、エンジン内部で戦争が起きてたなんて。ああ。そして、この戦争に負け続けるとどうなるか。最初はパワーが出ない、燃費が悪い程度だが、やがて高熱と衝撃でピストンが溶けたり、割れたりする。最悪の場合、ピストンに穴が開いて、コンロッドがへし折れてエンジンブロックを突き破る。文字通りのエンジンブローだ。高速道路でそんなことになったら、大事故につながりかねない。怖すぎるわ。絶対に避けたい。どうすればいいのよ。そこで登場するのが、ノッキングに対する第一の防衛線。俺たちがガソリンスタンドで選ぶ数字、オクタン化だ。オクタン化、レギュラーとかハイオクとかに書いてある、あの数字ね。あれが高いとパワーが出るって思ってたわ。多くの人がそう勘違いしてるが、全く違うんだぜ。オクタン化は燃えにくさの指標だ。つまり、どれだけ圧縮されても自己着火しにくいか、ノッキングへの耐性を示す数値なんだ。燃えにくい方が偉いの？ガソリンなのに？
そうだ、ノッキングしやすいノルマルヘクタンをオクタン化0。めちゃくちゃノッキングしにくいイソオクタンを100と定義して、その混合比で性能を表している。オクタン化96の廃オクは、イソオクタン 96% の混合燃料と同じくらいノッキングに強い、という意味だ。へえ、知らなかったわ。じゃあ、そのオクタン化ってどうやって測ってるの？最新のスーパーコンピューターとかでシミュレーションしたり？甘いなレイム。ここからが今日の深掘りポイントだ。その測定方法は、驚くなかれ。100年近く前に考案された、超アナログな機械で今も測られているんだぜ。100年前？嘘でしょ？本当だ。その名も CFR エンジン。JIS 規格にも定められている、オクタン化測定専用のモンスターマシンだ。こいつのすごいところは、なんと、エンジンを動かしながら物理的に、シリンダーヘッドを上下させて、圧縮比をリアルタイムで変えられることなんだ。どういうこと？いいか、測定はこうやる。まず、測定したいガソリンで CFR エンジンを動かす。そして、エンジニアがハンドホイールっていうでかいハンドルをギリギリと回していく。するとシリンダーが下がって、どんどん圧縮比が高くなっていくんだ。ごくり。圧縮比が上がると、燃焼室の圧力と温度も上がって、ついにガソリンは限界を迎えてノッキングを起こす。その時のノッキングの強さをノックメーター。つまりデトネーションメーターで計測し、その時の圧縮比を記録する。そして、今度はオクタン化が分かっている標準燃料で同じことをやって、測定したガソリンがどの標準燃料と同じ耐性を持っていたかを調べるんだ。なんて力技なの。デジタル時代に、そんなアナログな方法で。だが、これこそがノッキングという現象の本質をついているんだ。ハンドルを回して圧縮比を上げる行為は、まさにエンドガスが自己着火に至るまでの時間を強制的に短くしていく作業だ。燃料がどれだけのストレスに耐えられるか、その限界を物理的に炙り出している。21世紀の最新エンジンに注がれる燃料の性能が、100年前の機械仕掛けの拷問装置で格付けされている。これぞ技術のロマンだと思わないか？なんだか、ちょっとかっこよく見えてきたわ。だろ？だが、燃料のオクタン化だけが防衛線じゃない。万が一、オクタン化の低い燃料を入れてしまっても、現代のエンジンには自らを守るデジタルの守護神が搭載されているんだ。デジタルの守護神？その正体はノックセンサーと、エンジンの頭脳 ECU だ。ノックセンサーは、エンジンブロックに取り付けられた超高感度な聴診器みたいなものだと思え。聴診器？そうだ。センサー内部には圧電素子という特殊なセラミックが入っていて、ノッキング特有の振動を検知すると、電気信号を発生させる。ECU はその信号を常に監視していて、ノッキングの兆候だ、と判断した瞬間、0.001 秒以下の世界で神業のような制御を行うんだ。神業って、一体何を？点火時期の近く制御だ。ECU はノッキングを検知すると、点火プラグの火花を飛ばすタイミングを、コンマ数度のレベルで瞬時に遅らせる。タイミングをわずかに遅らせるだけで、燃焼室の圧力のピークが下がり、エンドガスが自己着火しにくくなる。すると、あれだけ激しかったノッキングがピタッと収まるんだ。すごい、魔法みたい。そして ECU の仕事はそこで終わらない。ノッキングが収まったと判断すると、今度は逆に点火時期をじりじりと進めていく。パワーと効率が一番いいギリギリのポイントを探るためだ。そしてまたノッキングの兆候が出れば、瞬時に遅らせる。この進めては、戻すという超高速のフィードバック制御を繰り返すことで、エンジンは常にノッキング発生の崖っぷちで、最高のパフォーマンスを発揮し続けるんだ。なんだか、凄腕の猛獣使いみたいね。まさにそうだ。ハイオク仕様のスポーツカーに、間違ってレギュラーガソリンを入れてもすぐに壊れないのは、この守護神のおかげなんだぜ。ECU が多い、今日の飯はオクタン化が低いぞ、と察知して、自動で点火時期を遅らせてエンジンを保護してくれる。もちろんパワーは落ちるがな。このノックコントロールシステムこそ、現代のダウンサイジングターボエンジンを成立させている、縁の下の力持ちなんだ。なるほどね。じゃあ、レギュラー仕様の車に、わざわざ高いハイオクを入れるのは、やっぱり意味がないってことなの？それがそうとも言い切れないんだな。実はハイオクには、オクタン化以外にもう一つ、重要な価値が隠されている。それこそが、オープニングで話した直噴エンジンの汚れ問題を解決する鍵なんだぜ。もう一つの価値？それは洗浄添加剤の存在だ。ハイオクガソリンには、エンジン内部に溜まったカーボンデポジットを洗い流したり、付着を防いだりする特殊な薬品が混ぜられているんだ。洗浄剤、それでエンジンをきれいにするのね。その通り。確かに現代の主流である GDI エンジンでは、燃料は燃焼室に直接噴射されるため、吸気ポートや吸気バルブの傘裏を通過しない。
したがって、PEA を含むいかなる燃料添加剤も、GDI エンジンの吸気バルブに付着したデポジットを洗浄することは物理的に不可能ではある。しかしながら、燃料が直接接触するインジェクター先端やピストン頭頂部、燃焼室内では燃料添加剤による洗浄効果が期待できるぜ。なるほど、セルフクリーニングね。そういうことだ。廃屋に含まれる洗浄剤、特に PEA ポリエーテルアミンという成分は、この頑固なカーボンを溶かして除去する高い能力を持っている。だから、レギュラー仕様の直噴エンジン車であっても、定期的に廃屋を入れてエンジン内部をクリーンに保つことには、十分な価値があると言えるんだ。そうなのね。じゃあ、どこの廃屋が一番洗浄力が高いのかしら？エネオス？出光？シェル？いい質問だ、レイム。ここからが、日本のガソリン業界の最もディープな部分だ。各社は独自の技術をアピールしている。例えば、出光のシェル V パワーは、フェラーリとの共同開発で生まれた技術で、洗浄だけでなくエンジンを保護する膜まで作ると謳っている。エネオスは国内最高水準のオクタン化とキープクリーン効果を強調しているな。キープクリーン？ああ、ここで重要なのがキープクリーンとクリーンアップの違いだ。キープクリーンは、汚れがつきにくくする効果。対してクリーンアップは、すでに付着した汚れを除去する効果だ。なるほど、全然意味が違うわね。そうだ。そして過去には、この表現が問題になったことがある。コスモ石油のスーパーマグナムは、長年クリーンアップ効果を謳っていたが、実際にはキープクリーン効果が主だったことが発覚し、景品表示法違反の可能性を指摘されて、広告表現を修正した経緯があるんだ。そんなことがあったの？さらに闇が深いのは、業界の慣行であるバーター取引の存在だ。製油所の場所や物流コストの関係で、石油元売り会社同士がガソリンを融通し合っているんだ。つまり、エネオスの看板を掲げたスタンドで給油した廃屋が、実は出光の製油所で作られたものだった、なんてことが日常的に起きている。なんですって？じゃあ、シェル V パワーだと思って入れても、中身は違うかもしれないってこと？その可能性はゼロじゃない。もちろん、これは必ずしも中身が同じことを意味しない。ブランドの差別化は、流通の最終段階で行われる。しかし各社は独自の添加剤を後からブレンドしているとの主張しているが、ベースとなるガソリンが同じである以上、消費者が期待するほどの劇的な差はないかもしれない。ブランドにこだわるより、信頼できる新しい設備を持ったスタンドで給油する方が、よっぽど重要だと言えるだろうな。衝撃の事実だわ。ガソリンの世界って、奥が深いのね。これから先、ガソリンってどうなっていくのかしら？いい視点だ。環境問題への対応として、俺たちのガソリンも大きく変わろうとしている。その主役がバイオ燃料だ。現在、日本の法律では、ガソリンに混ぜられるバイオエタノールの濃度は 3% まで E3 と決められている。だが政府は、2030年までにこれを 10% 以上まで引き上げる目標を掲げているんだ。E10、環境に優しくなるのね。理想はそうだが、課題も山積みだ。まず、バイオエタノールは製造コストがガソリンより高い。そして何より、日本は原料となるトウモロコシなどを国内でほとんど生産できず、自給率は 1% 未満。ほぼ全てをブラジルなどからの輸入に頼っているのが現状なんだ。前途多難ね。だが、技術的な面白さもある。エタノール自体がオクタン化113という非常に高いアンチノック性を持っているんだ。だから E10 が普及すれば、ガソリン全体のノッキング耐性が底上げされる可能性がある。未来のエンジンは、この新しい燃料を前提に、さらに高効率高出力になっていくかもしれないな。というわけで、今日はエンジンを蝕むノッキングの正体から、それを防ぐオクタン化の超アナログな測定法、そして廃屋ガソリンのブランド裏事情まで、深く掘り下げてきたぜ。いやー、すごかったわ。エンジンから聞こえるカリカリ音が、まさか100年前の技術と最新のデジタル制御が戦う、壮大な物語の始まりだったなんて、これからは給油する時の意識が変わりそうだわ。もうブランド名だけじゃなくて、自分の車のエンジンのために、何を選ぶべきか考えちゃう。そうだろ？ただの移動手段として車に乗るのもいいが、その心臓部で何が起きているのかを知ることで、愛車との付き合い方はもっと深く、面白くなるはずだ。知識は、最高のチューニングパーツなんだぜ。名言ね。私もこれからは、賢いドライバーを目指すわ。この動画を面白いと思ってくれたら、チャンネル登録や高評価をしてくれると嬉しいわ。それではご視聴ありがとうございました。